シカちゃんの、はい、開運チャンネル、はい、はい、始まりました。鳥小屋 FM シカちゃんの開運チャンネル、おめでとうございます。よろしくお願いします。はい、帰ってきました。まっちゃんが、ただいま。先週ちょっと彼氏とどっか旅行行ったの、お前。違います、違います。本当か、仕事か。仕事でね、休みまして、もう本当に、とんでもない1週間ちょっとこの笑顔が見れませんでしたけども、皆さん、はい、今日戻ってきましたので、はい、よろしくお願いします。まっちゃん帰ってきました。よろしくお願いします。はい、オッケー、はい、ということで、なんか目開いてないな、私。寝てた？寝てません。違うんで、俺も今日さ、寝ちゃってさ、電車の中で。え、電車で、はい、乗り過ごしちゃってさ、やーべえ、戻っちゃった。どこまで行きました？隣の駅。あ、じゃあ大丈夫、じゃあ大丈夫。行くん、そう、よかった、よかった。上野まで行っちゃうとこだったからさ、よかった。セーフ、セーフということで、はい、はい、今日もね、ちょっとコロナ増えてるんで、ね、そう、あの、本当コロナ増えてますからね、うん、気をつけましょう。あの、俺関係ないよって思われる方いらっしゃるかもしれませんけど、皆さん気をつけましょう。みんなが気をつけないと、まあ、あなたはいいんですよ。でも医療従事者の方々がね、そうね、大変になっちゃうから。そうね、うん、そうね、私たちがなると迷惑をかける人がいるってことをやっぱり、ね、うん、考えなきゃいけないということなんで、一人一人、ね、あの、この中のね、あの、オゾンが出てますので、そうそうそう、マスクしなくても大丈夫です。ぜひ、あの、本当にね、皆さんも、あの、常日頃からね、手洗いうがいと、その部屋の除菌、うん、いろんなことを皆さんご家庭の中でね、考えていきたいと思います。私も家の中で、あの、消毒やってますので、うん、よろしくお願いします。お願いします、はい、よろしくお願いします、はい、なので、ついたてなしでやったんですけど、やっぱついたてやろうということで、ついたてありますので、気をつけて。ついたて、あ、今もう二人見てますよ。あ、ありがとうございます。すごいじゃない、はい、ということで、やりますので、はい、よろしくお願いします。はい、今日はね、はい、じゃあ今日何書こうか。これですね、今まで、あの、年賀状でやってます。あ、そうそう、年賀状、今までのやつね、はい、今までのやつは、はい、これやってましたね、はい、これ、先生もう年賀状いいから何か違うの書きたいとか、よ、いや、一丁前の口伝えなんで今日何書くの？一丁前の口伝えで、これね、今までのこれだけど、今日は今日はこれです、はい、はい、今日これ書きます、はいはい、ご縁を大切にします。ご縁を大切にします。ありがとう、ね、これちょっと、これ、レベル高いけど、お地蔵さん書けるか？お地蔵さんは書けるかな、うん、書けないと思うな、うん、なんで、じゃあこの字を書いてみようね、うん、字だけ書きます、うん、オッケー、はい、じゃあ、はい、ということで、はい、ウォーミングアップ、まずはウォーミングアップ、グループ、あ、もう4人、早い、もう、ありがとうございます。ありがとうございます。4人も見てらっしゃいますね。ありがとうございます。ちょっと待って、あ、手元お願いします。ちょっと、まあ、最後、ありがとうございます。あ、なんかすごい久しぶりな感じする。1週間空いちゃったから、ちょっとすいませんね、戻りました。あれ、わかんない、ちょっと、いいや、まっちゃんが戻ってきましたよ。まっちゃん戻ってきたんでね。そう。はい、書いてください。はい、あ。ごめん、ね、うん、これにしない？はい。のんびり言ってるの。いいですよ。こっちにしよう。そっちにしましょうか。うん、ごめんなさい、変更します。これね、なんでちょっと理由があるんで、はい。これ書きます。変更しました。のんびりゆったりのほほんとね。これにしよう。はい。これね、あとね、うん、これがいい。わかりました、うん、あれ、はい、ぐるぐるね、はい、ぐるぐる、ぐるぐる、ぐるぐる書いて、はい、ちょっと最初大きくすぎちゃった、ぐるぐる、はい、ね、年賀状、そう、私の、うん、私書いてるよってお友達に言ったら、うん、え、じゃあ私も書くって言って、うん、あの、言ってくれました。やったじゃん、すごいと思って。すごいじゃないと。私の見せたんですよ、これ書いてるよって言ったら、うんうん、え、じゃあ私仕事の、ね、人にお客さん書こうとか言って、紹介しろ、え、教えてあげるから。あ、私の見てやる、そうなんで。ちょっとカットね。もう言ってもいい、バカだろ。これ本当に申し訳ございません、あの、見てらっしゃる方、僕の人間に、あの、人間性を、しかしそういう人と思われるんです。しまーす。お前さ、普通さ、違うだろ。だって証の見て書いてる。だって、おい、ももどういう社員教育してるんだ、こわ、おい、だって信じられない、
いや、ちゃんと紹介しますよ、もちろん。分かってます。それが条件だったろ。分かってますよ、紹介しますよ。そのために今日来てる、今日っていうかね、アシスタントやってるんですから。そうですよね。だって、え、そうですよね。え、え、紹介もありきの。そうだよ。そうですよね。そうだよ、お前。よいしょ。分かってますよ、ちゃんと。ならいいや。はい。よいしょ、OK。で、横。よいしょ。そうなんですよ。うん、お前相変わらず綺麗な線描くな。安心するわ、見ていて。本当ですか。うん、もうなんかちゃんとお友達に慣れてきました。キャップは筆と、筆とお友達。本当のキャップを、もう本当に段取り悪いな。そう、いつも忘れて。キャップ、キャップですよね、わかりました。ちょっと次は穂先をきちんと整えないと。そう、よ、ありがとうございます。綺麗な字描けないよ。はい、はい、で、細いやつね、はい、ここに行く。よかったです、でも私の字を見て、うん、やりたいって言ってくれて、うん、え、じゃあ一緒に年賀状書こうって言って。釣りどこよ、ここに。ここには来れませんよ、あの平日お仕事で。土日先生時間作ってって言わなきゃ、お前 LINE 来なきゃ。先生、あ、土日で。そうだよ、先生時間作ってって。土日も仕事なんですよ、平日1日だけしか休みなくてね。1,2,3,4,5,6,7,8,9、 はい、10。持ってみて、立てて、立てる、うん、はい、こうね。そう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 、その筆はあの顔料インクだから指汚れないから。あ、すぐ乾くってことですね、うん、速乾性があるからね。素晴らしい、大事だ。やっぱ私横うまいな。いや、まあ、うまいじゃない、まっちゃん、ほんとうまいよ。やればできる子。いやいや、ほんとにあのね、ご謙遜なし。ほんとですか、うん、よかった。はい、ウォーミングアップ終了。まだだよ。え、なんかありましたっけ。金魚、え、金魚、あ、金魚、はい、金魚、それ毎回やってなかった。金魚ね、はい。あと塩素。ん、塩素。あ、塩素、はい。今日塩素があるといいんだよ。うん、塩素、はい、じゃあ違う紙でね、はい、塩素は南から横に入って下に向けてぐるんと、穂先が外を向くように。ちょっと違う気がする。合ってるだ、 OK、 合ってますよね。おお、お待つ、はい、うまいな。もう見事、何にも言うことない。やった、やった。もう、あ、じゃあもうちょっと、ちょっとそれのちっちゃいやつ。ちっちゃい、ちっちゃいの、はい、うん、これちっちゃいの、はい、エクセレント、イエーイ。皆さん本当にうまいですよ。まっちゃんは本当に、うん、嬉しい、はい、ね、上手でしょ、演奏。ワイプ入れてくれてる、やったー、うん、もう一回書きますか。書き、うん、これ大きいの、うんうん、じゃあどうでもいい、どうでもいい、はい、あの何でもいい、大きいの書きます。はい、いいね。これちゃんとね、一筆一筆あの穂先を整えると綺麗に描けるんだろ。そうですね、大事なやつ、うん、大事だよ。はい、できた、 OK、 OK、 OK です、はい。
何しますか。もう書きますか。じゃあこれ、はい、ゆっくりこれ書きますね、はい、これね、はい、書きます、はい、書きます。のんびりゆったりのほほんと ね、これ完コピしてみて。完コピですね、わ、うん、かりました。ちょっとやります、ね、もしくはもうまっちゃんの書きたいように書いても書いても構わない。あ、どちらでもいい。私のセンスでね、先生の真似しながらの、うん、私色を出せばいいってことですね。あの、その通りお前、俺に習った？一回それ習ってないですよな、教えてないもんな、はい、その通りだ、今言おうと思ったんだけど、まっちゃんに言われた。素晴らしい、すごい、一心伝心できてる、うん、先生との。うん、次は上下左右1センチ開けるんだよ。はい、言ったよね。はい、今は言わなかったけど意識しましたよ、ちゃんと意識したね。うん、ピぐるぐる。あ、なんかいつも大きく書いちゃうんだよな。うん、そうだね、はい、昨日さ、はいあの女の人なんだけどさ、はい、話してたのね。僕先輩の人と、ちか、はい、先生、男の人は世知辛い世の中になりましたねって言うわけ、うん、何が？昔だったらさ、うんうん、なんともなかったことが今はもうちょっとしたことですぐセクハラになっちゃいますからね。いや、ほんとね、ほんとだよな、ほんとそうですね。かわいそうだよな、男の人はな本当に下手したらさ、うん、逮捕されちゃうもんな。そうなんですよね。なんそれで逮捕って感じ。ぐるぐるになってんじゃなくて、そこちっちゃいぐるぐるね、点じゃなくて、あ、ちっちゃいぐるぐる、はい、うん、ぐるぐる。そうじゃないとバランスが取れないから。はい、そうそう、なんか会話ができないって言ってました。そう、社員と何でもかんでもそう言われちゃうから、なんか何喋っていいか、そう、言葉を選ばなきゃいけないからさ、そうプライベートの話もしたらえってなるしって、人によってはね。そうなんだ。今さ、この話聞いてて、はい、もしかしてセクハラって考えちゃうんだよね。そうですよね、うん、人にとってはね。私は別に、なんか別にそういうセクハラかって思うところも、セクハラになっちゃうんだよな。そうそう、人によってはそうなっちゃうんですよ。すげえせちがれよなと思って。なんか別にさ、はい、ここでこの放送でさ炎上したら嫌だからね。これも考えちゃう、そうですね、選んじゃうって言葉、うん、まあ、俺の番組だからさ、まあ全然降ろされることないんだけどさそうですね、見てる人はいわゆるフェイスブックライブでさ見てらっしゃる方がさ、うん、そうですよね。なんちかってそんなやつって言われると困るじゃんそんなやつなんだけどさ、本当にやりづらい ね、本当ですね。会話できないってね、なんかつまんないですよね。男性は窮屈ですね、そうしたら、うん、なんかキューってなっちゃう、うん、だって可愛いねとかも言っちゃいけないんでしょ。え、それもダメなんですか。なんか今日で駅のさ、なんだっけ、駅の何広告、はいはい、なんか書いてあったよ。え、かわいいねもダメなんですか。その洋服いいねとかね、髪の毛切ったとかね、なんかそれいけないとか書いてあった。なんかそれもダメなのって感じだったよ。え、私のことそういう風に見てるのとか。見てねえよ本当だ、そんなもんじゃねえ。そうですよね、うん、それはちょっとなんか世知辛いんだよな。可愛いものは可愛いじゃんね。そうそれ言っていいじゃないですかね。え、だって褒められてそう嫌な人いないですよね。絶対そうだもん。可愛いねって言われたら、あ、私可愛いんだってなりません？なるだろう。うん、私だったら調子乗りますけど。なあえ、私可愛いってすぐ調子乗るもんな調子乗
難しいよ。難しいね、本当。本当難しい。なんでそんなになっちゃったの？時代ですかね。令和の時代がそうさせてるんじゃないですか。まあ令和だけじゃないけどな。まあ平成からこうなってましたけどね。なってた。できました。え、ちょっと最初にしてはすごい上手くないですか。ちょっと自分でも。ごめん。うまいよ、うん、ほらすごいよね、すごいうまい、これ木登るぞ、うん、おだてろおだてろ、みんな見てる人ほんとに、え、うまくないこれ。いや、うまいよ、やば、うん、それさ、ちょっと、例えばさ、はい、これ、電話がこうなっちゃってるけどさ、え、ちょっと待って、すごいうま、うん、あの、のとかもさ、例えばこれね、はいはい、こういう感じで、こういう感じ、うん、例えばこんな風にしてみるとかね、あー、はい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 、でも太く入ってこういう感じでデフォルメするとかね、うん、いう感じ、美ももっとこういう感じで、うん、 OK です、うん、そうね、 OK、 はい、ほは、あ、ほも、ほも、ほも、いいじゃん。この力抜くやつができてます。こんな感じ。ああ、いいですね。わかりました。ちょっとやってみますね。今ここでこういうの、こんな感じで書いたらどう、はい、っていう。アドバイスいただきました。じゃあもう一度。あ、これアドバイスなんだ。アドバイスです。先生の。はい。のです、ね、1センチずつ上げろよ。はい、上下な。上下ね。はい。の。この書き始めがね、誰の、私の書き始め、あ、野口さん見てください、ありがとうございます、野口さんありがとうございます、嬉しいです。あれでもさ、ここにさ、視聴中ですよ、さ、1が出てない、なんだろう、野口さんが見てらっしゃるって書いてあるんだけどさ、ライブのとこに1って出るじゃん、普通人数が、そうですね、うん、出ないや、ありがとうございます皆さんも一緒にやりましょう。皆さんも一緒にやりましょうね。ね、買ってくださいね、ペン、習字。筆ペンな。筆ペン。失礼しました。トゥルトゥトゥルもう、ちかちゃん先生。ん？もうすぐクリスマスですよ。ほら、これ。あ、クリスマスだ。ね。クリスマス仕様かわいい。クリスマスの格好、サンタの格好するの？私ですか？うん、しないと思います。したらかわいいじゃん。これもセクハラ？になっちゃうんですかね。絶対なると思う。なりますか？俺昔さ、たい焼き屋の親父だったろ？はいはいはい。たい焼きの、たいの、あのクリスマスの格好してたい焼き屋さん。マジで。先生が？うん、やつよ。お、それは見たかったな。ひげもつけてですか？ひげつよ。後ろに、うん、あの赤のサンタの格好して、で帽子、赤の帽子かぶって、はい、で、なんだ、あの白ひげ、白のマスク、マスクじゃないや、白ひげつけて、白ひげつけて、メリークリスマスってやつよ。すごー、うん、それは見たかったな。いいですね。そうね、普通にやるんだよ。楽しい、やっぱね、季節の、そう、楽しい、ね、いや、季節がなかったら、日本はだって四季があるんだから、そう、それをね、楽しまないと、楽しまないと、それぞれで春は春で楽しんで、うん、本当ですね、今冬だから、もうサンタ、メリークリスマスだよ、本当に。今年はサンタさん来るかな。私、結構いい子にしてたんだけどな。来るよ。来ますかね。うん、待ちには来る。来ます？間違いなく来る。それは楽しみ。はい。なんかガヤうるせえぞ。ガヤうるせえぞ。なんかね、盛り上がってます、ね。なんか盛り上がってんじゃん、ガヤが。ガヤが盛り上がってる。あ、ついたついた。あ、本当だ、うん、ついた。誰だ、こんにちは、なんだろう。
あ、小泉さん、ありがとう、ありがとう、姫だ、姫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 、ありがとう。あ、マドンナは姫、確か姫でね、小泉さんね、ありがとうございます。見てくださってるよ。ありがとうございます。ありがとうございます、姫。そう。姫太く細く。もうちょっとちっちゃくね、ちっちゃ、あ、ちっちゃくな、ほうな。ほうちっちゃく、はい。に、大きく小さく、大きく小さくな。そうですね。で、なんだっけ、魚眼詰めてね、はい、書くの、うん。やってつかわさい。はい。いや、でもほんとまっちゃん、センスいいわ。センスあるわ。ほんとですか？うん。めちゃくちゃ嬉しいんですけど。あの、その、もうさ、もうさ、やっぱ、こうじゃなくてさ、なんかちょっとメリハリつけよう、文字にライン、こんな感じで、こんな感じで、うーん、はい、ここ ついててもいいからさ、こんな感じで、例えばね、ここ今お電話ついてるけどさ、うん、そこらへんうまくメリハリつけて、はい、やってみよう。はい、本番。あ、とにかくとね、とはさっきのね、とね、ちっちゃくね、ちっちゃく、細く、はい、できました。2回目下ね、うまい、うまい、うまい、下の方、いい、いい、いい感じですかね。すんごくいい。ということで、はい、本番いきますか。あ、演奏書いて、演奏、演奏、はい、演奏、本番で演奏書けばいいですか。本番で演奏書いて、わかりました。まあ、演奏はさっきね、あれしたから、イエーイ。先生のこれ告知、あ、こ、先生今日告知ありますか。ない。あ、わかりました、了解いたしました。はい、演奏を書きます。さあ、演奏どうなる。上下上下上げろよ、ちゃんと、はい、バランス考えるな。うわ、ちっちゃめね、ちっちゃめ、ちっちゃめに書きますね。ちっちゃめに、ちっちゃめに、はい、ちっちゃめに、こんな感じでいいですか？, 笑っちゃいけないけど、うまいわ。すっごい、なんで笑ったかって、あまりにもうまいんでびっくりしたの、笑っちゃったんだけど、まる、うまい。はい、次、はい、ちょっと乾かして。乾かします。これちょっとトントンしよう。はい。おい。次のか、次の。はい。あんまりうま、あんまりうまいんで、できると思う。のんびり。あ、この、あ、こういうハガキもあるんですね。あ、カラーハガキもあるよ。和紙も。ピンクのもあるし。和紙。うん、和紙の。すごい、見えます皆さん。水色ね、水色の、あ、カラハガキも、あの、あとクラフト紙もあるし、いっぱいあるんだな。今いろんなのがあるんですよ。そうか、よし、何で書こうか迷っちゃいますね、こんなにいっぱいあったら。のんびり、も、うん、まあ、さっきのですね。うん、ピー、あ、そっか、もうちょっとこっちに書けばね、ぐるぐるができた。ピー、いいね、何枚だと書いてあって、そうですね、うん、ピー、先生は恒例のなんかクリスマスのイベントをやってるんですか？俺、アーメンじゃねえから。いや、そうですけど、なんか、どっかで、どこ行くとか決まってる？ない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 、もう家族。家族で、うん、過ごすと。食事をしておしまい。それもいいですよね。うん、だから、息子の今年は受験生だから。ああ、そっか。
受験ね、受験の、あ、そうだよね、うん、え、今年の受験ってどうなるんですかね、今年ってか来年、何にも変わらないよ。できる、その会場に行けるんですか。あ、行ける行ける、もちろんもちろん、もちろん、あ、行けるんだ、うん、そうそう、コロナだからね、なんかどうやってやるのかなと思ってたんですよ、受験生は。だからクリスマスは、クリスマスは別に何もしないね。何もしない、取り立てて、うん、ケーキは食べますか。あ、食べるね、うん、何ケーキ好きですか。ね、先生は、あ、基本的に僕は甘いもの得意じゃないから、はい、ああ、そうなんですね、あの、何がっていうのは全然ない。だから、はい、近所のケーキ屋さん行って、はい、適当に選んでって感じかな。うん、そうね、ケーキはテンション上がりますからね。あ、やっぱそう、はい、まっちゃんは。私の好きなケーキは、私基本的にチョコが食べれなくて。なんでやねんチョコ食えない、女子じゃないんですよ。そうそう、そうなんです、チョコが、あ、ホワイトチョコ、チョコチョコ、チョコは好きなんですけど、うん、なんか茶色い、あのね、普通のチョコはカカオとかの、あらダメ。そうだ、そうなんですよ、あんまり好きじゃなくて得意じゃないんですよ。あ、いや、トミーいらない、それでいい、それでいい、左右のバランスが取れるからそれでいい、はい、トがいい、トだけ入れろ、トだけ、トどっかに入れろ、ここでいいですね、じゃあうまく、じゃあやっぱ結局入れなきゃダメだ、もったいない、もうトがないと文章になってないから、はい、トね入れろ、長くして小さく書きました、はい、いいね、てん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 、これてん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 、あ、通って、うん、あ、ちょんちょんちょんってなっちゃった、はい、まあこれもいいってことで、はい、できました。素晴らしいよマジ、え、本当に、本当に、ちょっと待って、はいはいはい、これですか、まっちゃん、ちさとはちだね、ちです、わあ。あ、ちなみに私の好きなケーキはチーズケーキです。あ、チーズケーキ好きなんだ。チーズケーキ大好き。見てください、イエーイ、見てください、まっちゃんもいきなり書いた、のんびりゆったりのほんと、 3回、これ素晴らしいでしょ、これ、イエーイ、見てくださいできました、できました、はい、ということで、こんなに素晴らしいのを書けたので、調子乗って、これもいっちゃおう調子乗って、坂村新美の、はい、念ずれば花開く、はい、これ念ずれば花開く、はい、書きますね、これ句だからね、開く、ん、開く、はい、開く、わかりました、書きます。そうそう、書きますかね、チーズケーキ、そう、チーズケーキがすごい好きなんですよ。あ、そう、うん、あとティラミスも好きです。ケーキはあんまりないけど、ティラミスっていう、ね、ティラミスね、そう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 、左右のバランス考えるよ、はい、メンズルってことか難しいかもしれないけど、こんな感じね、おお、そこは払って OK ですね、払って、そうそうそうね、払って OK、 はい、わ、なんかすごい、何、なんかセンス、センス、うん、すごい、いや、まっちゃんなら描ける、私ならできる、いや、何の心配もいらない私ならできる、私ならできる、あ、もう、な、ん、三角が難しいな、ちょっともう一回、三角、この、なんかこう三角みたいになってる、あ、払い、まあ、払わないかな、これでいいんだよ、あ、それでいいんですね、いいんだよ、あ、じゃあこれでいい、太く入って細く止めるだけだから、はい、もう一回ちょっとここだけ練習します、こう入って、こう入って、こうね、はい、あ、こういうの、そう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 、これね、はい、じゃあちょっと下に書きます、
なんか工事してんのかな。なんで？なんかウィーンって音しません？外で。今あのまっちゃんの上に耳鳴りが鳴ってまーす。え？なんかウィーンって。ウィーンって聞こえたっけ？はい、念ずれば。花開く。いい言葉だな。坂村新民先生の言葉だよ。知らない？ごめんなさい。わからないです。念ずればね。うん、でも人間って気持ち大事って言いますよね。全ては心が決めるんだよ。だからね、病も気からって言いますからね。うん、全ての現象は心が決める。物を見て美しいと感じるのか汚いと感じるのか、全ては心が決める。そうですね。うん、心が汚れていれば見るものも美しく見えないし。確かに、うん、確かに。てんてんレバ、ちょっとこれはお手本も大きくなっちゃったね。だからちょっと苦が大きい。あんな、あーなるほど、うん、とにかくちっちゃく書くことだね。わかりました。あ、てんてん、はい、花開く。花、多分ね、これこうやって書いてたと思うね、花は。はい、こっちから逆は、お逆向き。あー逆か。多分逆で引いてるね。こんな感じかな。花開く。こうやって。こうやって。くー。ってやってるね。はーい。逆ね。あの新娘のやつと一緒ですね。うん、そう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 。花。じゃん。太く細くね。はい、もうちょっと太くてもいいかもしれないよ。あ、もうちょっと、うん、はい、ここはじゃあ細くしますね。ほう、なで、これも逆かな。え、どっちでもいい、どっちでも相撲が、あ、どっちでもいい。それは、あ、それはあの逆だね。逆ですよね、うん、逆かな。花といえば、私最近、うん、あの玄関に飾ってるんですよ、お花を。美しくなってきたな、心が。そうなんです。素晴らしいじゃないか。なんか私はお花もらってもすぐ枯らしちゃうから、うん、ちょっとお花もらってもなーって思ってたんですよ、うん、なんで。お花がかわいそうだなって思ってて、そしたらでも玄関にお花飾ると運が入ってくるって言われたんで。とっても大切なことだよ。本当ですか。うん、最近お花飾ってるんですよ。いいじゃない。もちろんね、生のお花をね。うん、もちろん。だって生のお花は、そうそう、をドライフラワーにすることもできるし。そうですね。そう、飾ってるんですよ今。だから毎日ちゃんとお水の入れ替えやってますよ。とても大切なことです。本当ですか。大切です。よかった。そうなんです。なんかそれが楽しくなってきちゃって。いいじゃない。どうも。すごくいいことよ。ぐるぐるしよう、うん、く、はい、なんか違うな。全然か。はい、できました。ちょっとこれは難しかったかも。いい、全然問題ない。問題ない。問題ない。問題なし。もうちょっとね、字そのものにメリハリをつけてデフォルメしてみて。あ、そうですね。うん、ちょっとこのお手本の方に何もないから、わかりました。まっちゃん流の、あのデフォルメして。大きく小さくと、そうそうそう、太く細くを入れていくとか、うん、もう好きに書いていいや。わかりました。やります。ルールないから。ルールないからね。うん、はい。はい。すごく上手。イエーイ。楽しい、やっぱり字書くの。でね、あ、いやいや。はい。あ、書いちゃった。いや、あの、なんでもない。あの。
なんかこのかすれてる感じもいい感じの出ますよね。はい、メンズレバー。メンズそこはのぐるぐるね、点じゃなくて。あ、ぐるぐるでいいですか。うん、じゃあぐるぐる。はい。で、これもぐるぐるかな。そう、ぐるぐる。はい。で、細く書いて。ちょんちょん。ちょんちょんじゃぐるぐる。あ、ちょんちょんな、すごくあの、払ってるね。うん、ずれば。そうね、ちょんちょんが大事なのよ。わかりました。ちょんちょんね。ずーひゅー、はい、ずれば。あ、もうちゃんとぐるぐるにした方がいい。これもそうそう、はい、丸は全部ぐるぐる。わかりました、うん、はい。で、太く細くで、パぐるぐる、はい、鼻、逆鼻、はい、いいねこれは逆、細くしてちょっと細くします。どうしよう、これでいいか。こうしての細くしますね。あ、なんかここ難しいですね。まあ、いいか。難しくはないよ。難しくはない。うん。ひら。じゃあもっと上に書いてごらん。あ。あ、いいやっちゃった。まあいいやいいよ。ここか。そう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 。なるほど。わかりました。次そうします。く。したらくが余裕持って書けるでしょ。あ、下にね、こういうことですよね。うん、はーい、く、ふーん、あ、こっちまでか。まあ、これでもいい。最後締め。はい、ぐるぐる。はい、2回目できました。どうよこのうまさ。見せて、はい、見せて、見せて、はい、先生に。はい、ぐるぐるしなくてよかったね。このままでよかったね。く、そのままでいいですよ。じゃあ次はそうします。本番を。ここにさ、ひらくのね。ん？ここにひ入れちゃうの。ああ、そこに入れて、ラックの。そうそうそう。で、あとね、ここね、重ならない方がいい。はい。わかりました。字と字は重ならない方が綺麗に見える。わかりました。じゃあ、ちょっとワンポイントアドバイス。はい。プレゼント。プレゼント。さっき、かすれるのがいいですから。はい。かすれるの、はい、これ。ありがとうございます。そう、これも、これ、そうね、はい、はい、塩素書いて、塩素を書いて、はい、塩素からやります。ちっちゃくね、ちっちゃく、さっきと一緒ですね。はい、こっちから入るんでしたっけ。こっちから入るんですか。下から、左から、こう、左、こうか、そう、こっちにして、こう、下、そうそうそう、で、穂先は外、穂先外、穂先外、先ちょっと、そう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 、できた。今日ずっと拍手してるよいやー、まっちゃんいいわ。まっちゃんなんかいい感じになってきました。かあのなんだっけ、あの乾かして、あ、乾かして、はい、乾かします。そうね、今日なんか丸はうまく描けるようになってきて、とっても嬉しい。いいよね。はい、できました。メンズレバー、ちっちゃくね、はい、
大きくなりすぎないように気をつけて。わかりました。この辺かな。念ずればぐるぐる。え、このハガキいいですね。でしょう。はい、画戦士ハガキっていうの。画戦士、画戦士覚えておいて。画用紙の画に、あー、はい、うん、画戦士、画戦士。なんか味が出ますね。あー、うん、ちょっと高いんだけど、これ1枚あると便利だよ。そうですね、うん、それなんかすごい味が出る。うん、そうそうそう、とってもいい。皆さん覚えてください。ここから画戦士ハガキ、これ画戦士ハガキ、なかなか売ってないのよ。あ、え、本当ですか。なかなか売ってないのよ。じゃあだからあの見っけたら、はい、あの買いだめしといて。わかりました。便利だよ、買いだめね。普通のそういうあのツルツルのハガキサイズのやつはいっぱい売ってるけど、うんうん、この画戦士のやつとか、はい、和紙のやつはあんまり売ってないから。そうですね、うん、あんまり見ないですもんね。そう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 、だからぜひ買います。見つけたらセリアとかには売ってるかな。え、百均にあるんですか。あるよ。そうなんだ。じゃあちょっと家の近くのダイソーとキャンドゥとセリアとの中では、はい、女の子を受けするのはセリアだから。うん、おしゃれなのいっぱいありますから、ね、可愛いのいっぱいあるよな。そうそう、おっさんでもこれいいなと思うの。そんなことないですよって言わなきゃ。バカ野郎。バカ野郎って言わないのかな。いや別に私は全然いいですよ。いや、抹茶が良くてもほら聞いてらっしゃる、見てらっしゃるから。そうですけど、まあ、それもうそれは先生のあれなんでいいと思いますよ。バカ野郎って。舐めてんのか。ちょっと笑わせないで。はい、舐めてんだろう。百均ね、わかりました。セリア、セリア行きましょう。あ、名前出しちゃった。大丈夫なの。これはいいんでしょ別に。いい、大丈夫か。だって見てる人わかんないじゃん。見てる人、ああ、うん、どこに行けばいいかわかんないです、ね。百均だっていっぱいあるしさ、町の百均だってあるじゃない。ああ、そうですね。うん、百均ローソンには売ってないし。そう、確かに。うん、で、火を中に入れると。火だ。こっちに行こう。見せる前にちょっと髪の毛入れるから待ってて。わかりました。くくー、お、こっちもできた。いいじゃん、イエーイ、できた。あ、ちょっと一回見せますね。私のできました、これ。はい、お願いします。髪の毛入ります。髪の毛。すごい、胃腸がめちゃくちゃ綺麗になってる。そうなんだよ。私昨日胃腸並木行ってきたんですよ。あの、どこ、ね、神宮外苑。そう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 です。あ、神宮外苑行った。はい、めちゃくちゃ綺麗でしたよ。もう、え、こんなに。私その近くに前住んでたんですけど、うん、もう近いとなかなか行かないじゃないですか。はーい、そう、行ってきて、うん、めちゃくちゃもう黄色っていう。あれ、ちょっと待って。もう12、あ、今日12月1日、2日か。今日2日だね、はい、あ、じゃあまだだ、よかったよかった。なんかあるんですか、うん、あれ終わったのかな、聡明戦終わった、ラグビーの。え、
ラグビー？ラグビーの証明戦終わった？知ってる？知らない。誰も知らない。あと、あ、俺それあの。え、あ、そうなの？ラグビー？うん、あ、うん、あそこでやるんですか？そうそう、あの秩父宮ね、今日は今年はね、国立競技場。うん。よし。秩父宮。そうなんだ。その時にいつも、はい、そのイチョウ並木。行ってる、あ、見に行ってるんですか？うん、そう、めちゃくちゃ綺麗で。もう写真撮りまくりましたよ、こうやって自撮りして。どうよ、わー、あ、ちょっと待って、ここにちょ、ここ開いちゃったから、はい、ここに書こう、ち、ち、イエーイ、ちちちちち、ありがとうございます。書けました。どうですか、どうですか、これ。あ、兵庫さん、兵庫さん、ありがとうございます。今日もいろんな方が見てくださってる。ありがとうございます。これ、どっちか。今日の2枚、見てください。のんびりゆったりのほんと、念ずれば花開く、この2枚書きました。素晴らしいでしょ？素晴らしい。兵庫さん、どうですか？どうでしょう？はい。聞こえないね。舐めてんのか急に出てくる。そうです。さあ、どうです。はいはい、これ書きました。書きました。あと4分もあるじゃん。あと3分もあるじゃん、時間。まあでも告知があるから。告知あっという間に終わっちゃうじゃん。まあ、そうです。はい、ということで今日はこんだけのね、素晴らしい作品が書けました。はい、書きましたよ。で、それで、はい、告知があります。はい、いつも通りの応援の会。はい、応援の会。はい、まず鳥越あずりやフェーマインターネットからテレビラジオです。見て聞いて参加できる放送局です。アズパンアットマークアズリンドットコム、件名を番組、あ、番、件名に番組名を記入の上メールをお願いいたします。はい、会費は1年間有効で1万円です。そしてシカちゃんの番組を応援する会会員募集です。特典はなんと生放送見学できます。ここ、ね、はい、抽選でこの放送を見学することができます。応援する番組の MC とイベントができます。そして生放送テレビ電話で、放送ができますので、ぜひとも、応援してください。よろしくお願いしま す, いします。はい、これ応援してくださいね。これ、はい、これ、はい、これ、はい、はい、こちらぜひよろしくお願いします。はい、はい、番組応援の会、多くの方々をね、募集しておりますのでよろしくお願いします。そして何、それはこれ、質問があればツイッターに、はい、ツイッターでね、してください。番組の質問をこちらまで来てください。お願いします。よろしいでしょうか。はい、アズパン FM。 難しい、これ。アズパン FM。 合ってます、はい、ということで、はい、はい、これさ、これさ、はい、これということで、もう終わりますけどもね、とにかくコロナが流行ってます。ぜひね、皆さんも本当に一人一人がね、気をつけること。本当に何でかっていうと、もうとにかくあなたがかかったら多くの方々に迷惑がかかってしまうということですね。だから僕も、ね、本当に心がけてます。このおっさんがね、なったら、もちろん当然奥さんにも迷惑かかるし、うん、息子にも迷惑かかるし、うん、で息子にかかっちゃったら学校にも迷惑かかっちゃうし、うん、本当に多くの方々に迷惑かかっちゃう。例えば僕がかかっちゃったら、この鳥越あずり FM の皆様にも迷惑をかけてしまいますのでね、本当一人一人が、ね、本当に我慢するしかないんだかもしれない、ね、いろいろ思いはあると思いますけど、皆さんでね、コロナに負けるな、うん、ね、それを心がけてやっていきたいと思いますので、ぜひと乗り越えていきましょう。で、僕は今日から12月ですね。あと1ヶ月、あと1ヶ月と思うか、ね、まだあと1ヶ月あると思うか、どっちですか、まっちゃんは。まだ1ヶ月ある。まだ1ヶ月ある。じゃあこの1ヶ月何やろうか。もっといっぱい書きます、これ。素晴らしい。はい、はい、30秒前、はい、ということでね、あと30秒ですけどもね、はい、何か質問があったらいつでも言ってください。兵庫、うん、さん、ありがとうございます。今日はね、近藤美子のこのライブを見てくださった方、ありがとうございました。ありがとうございます。またこれからもね、来週もやりますので、ぜひよろしくお願いします。本当にありがとうございました。また来週、また来週やりますので、よろしくお願いします。はい、また来週来週います、はい、来週いるね、はい、はい、体に気をつけて。わかりました、ね、風邪なんか引かないように、はい、ね、そうですね、ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあまたそういうことで、ありがとうございました。さよなら。どうもありがとうございました。ありがとうございます。また来週。また来週。まだか、まだか、まだか。イエーイ。また来週。ということで、長いね、このまた来週からが。まだか、まだか。
おー